どうぞ。はい、ありがとうございます。グルーポサヤアンデスと申します。私たちはね、いつも名古屋とか大体近辺中部地方をやってますけども、皆さんを呼んで関東とか関西の方から来ていただくいうのがすごく多くてね、先日だとアンデス音楽村というのとかね、今度10月3日4日今募集中なんですけども、リトルワールドというのが愛知県の犬山市にあります。世界のそのいろんな国のところを回るというところの場所でイベントを2日間、そのラテンフェスティバル in 犬山リトルワールドとやってます。で、2日間フォルクロール三昧ということでね、私たちが主催して、踊りあり演奏ありで2日間盛り上げてます。
明日までね募集してますので、よかったら Facebook とかねいろいろ応募していただけるとありがたいと思います。はい。で僕2年前にね初めて来たけど、2年前はほとんど名古屋のことは見えてないんですけど、今日何か所はね多いですよね。顔見知りが多い。うん、僕たちの応援ですね。ありがとうございます。はい。最初の曲ちょっと説明忘れましたけど、こちら向かって右手の鳥羽翔吾、こちらの方が作った曲で、アンデス高原への夕暮れ。はい、夕暮れです。いろいろあってね、ちょっとはいということで、もう一曲ね後で演奏しますのでね、鳥羽さんの曲ということで、次は多分今日やられてますね、モンテプンクというねカルカスの曲、3人だとどうしてもね厳しいんですけども、普段6人ということですごく重厚な感じで30奏とかやってるんですけども、今日はもう最低限ということでなんとか頑張ってやります。よろしくお願いします。
曲でした。次は、またずっとね、今日3本目ばっか吹かさせていただきます。Mi Desventura という曲を演奏します。もしよかったらね、手拍子とかかけていただけるとありがたいです。はい、ありがとうございます。手拍子ご協力ありがとうございました。次の曲はですね、アマルカと言いまして、雪の峠。こちら、鳥羽翔吾が作りました2曲目の曲です。ちょっと暑いんでね、今日もなかなか暑くて来るのもなかなか大変でしたけども、1曲演奏したいと思います。アマルカ。
はい、ありがとうございました。オリジナル曲の鳥羽さんが作ったアマルカでした。ちょっと思い出したんだけどね、この前のグループもカナダさんたちも名古屋ですけども、その前のバホのリーダーの方言ってましたけど、その2002年って言ってましたね。そこで僕も参加しました。で一緒にね、そのライブハウスペーニャで演奏したりして、でその近くのところにすごく広いところでアウトプットのグループが杉山隆さんという方が見えて、その人が趣向でやって自分たちもそこに参加させていただいたというのがもう24年前ですね。すごく懐かしいです。はい。時間見てないけどはい、次はまた参考になる曲でね、スラソ・サン・ルイスという曲で、こちら2曲、スラソというとサン・ルイスだとね、2曲作者が違うんだけれども、木下隆さんがそれを合体してね、で1曲にしたという曲です。で、どこで変わったかというのをね、途中で聴いてもらえると多分分かると思います。スラソ・サン・ルイスです。
どうもありがとうございました。